こんにちは、柴田です。今回はギターの改造のお話です。ありがたいことにですね、私シーバードのチャンネルを見てギターを始めましたとか、20年ぶりにギターを再開しましたと、そういったコメントをですねいただけてありがたい限りでございます。まあ、そんな中ですね、ギターを弾けるようになってきたので、ちょっと改造をしてみたいと。シーバードさんはどんな改造をしていますかという質問をいただきましたので、今回はですね、僕がどういった改造をしているかっていうのをですねご紹介させていただきたいと思います。じゃ、実例を挙げてね、ちょっと紹介させていただきましょうかね。まずはこちら、 XJAPAN ヒデモデルのサイケくんです。このギターはですね結構変えていて、まずピックアップ両方とも変えております。リアが EMG81、 そしてフロントをスーパーディストーション、ディマジオのスーパーディストーションにしておりまして、でブリッジもペグもね交換しております。ブリッジこのようにピカピカでございます。ペグも金ピカです。でもですね、これペグ、オリジナルのペグとは違う形のものをつけてます。レスポールにつけるやつですね。ヒデさんのモデルはもうちょっと丸っこいのがついてるんですけれども、ちょっとイメチェンをしようと思って違うパーツをつけてみました。これを改造するに至った経緯としては、まあただただ簡単な話で、ヒデさんと同じピックアップをつけたかったと、そしてペグに関してはくすんできたので交換しましたと。まあ理由はそれだけです。結構ね、ピックアップの交換っていうのは難しそうな感じがするかもしれないんですけれども、僕はですね基本的に千葉管楽器さんでいつもやってもらっておりまして、通常のピックアップでしたら3000円で交換してくれます。まあ、本体価格がね、ピックアップの本体自体がまあ8000円から1万円ぐらいするので、プラス作業費がかかってはしまうんですけれども、まあ、かなり千葉管楽器さんはですね格安でやってくれるので、ぜひぜひホームページチェックしてみてください。で続いてこちらですね、ストラトキャスターなんですけれども、これもかなりいじってます。まあ、これはいじってるというか自分で組んだギターなので、ネックもボディもバラバラなものだったんですけれども、ピックアップが P90、 そしてワンボリュームワントーンで、その間についているこちらミニスイッチですね、これはピックアップを疑似ハムバッカーにするスイッチになっております。疑似ハムバッカーというのは、要はですね、これを2つ同時に鳴らすんですけれども、センターの音とは違くてフルで両方ともが鳴ります。なのでパワーが倍になるような感じですね。そういったスイッチをここにつけております。サドルも五島の結構いいのをつけていて、そして裏のプレートもフリーダムカスタムギターのものに変更しております。でペグは五島のマグナムロック式ですね。こちらのギターもですね、千葉管楽器さんでやってもらったんですが、先ほどお伝えした通り、ここのスイッチですね、疑似ハムバッカー、一気に音が熱くなるので、ギターソロの時とかにね、スイッチ入れてブーストかけるような、そういった感じの使い方もできます。まあ、こういった改造に関してはですね、自分で考えていった意見を千葉管楽器のマイスターにお話をして、そのイメージにより近づけるためにはどういった感じの改造がいいかっていうのを話しながら作っていただいております。どういった改造にしたいかっていうのを相談に乗ってもらうっていうのもいいかもしれないです。そしてこちらのギターなんですけれども、これもピックアップを交換して、スイッチをつけております。まあ、ヒデモデルは基本的にダイレクトスイッチなんですが、このスイッチはですね、タップにしてます。タップというのはハムバッカーのピックアップが一つだけ鳴るようにするという改造で、まあ、シングルコイルのような音を出せると。クリーンの時なんかはですね、非常にいい感じの音になります。そしてこちらのギター、ちょっとねゲスな改造になるんですけれども、ピックアップを交換してるんですが、そもそもの座繰りからですね変えております。どうしてもフロントにですねハムバッカーをつけたかったという衝動に負けてしまったという感じですね。という感じでご覧いただいた通り、改造しやすいのはまずピックアップの交換、そしてブリッジだったりペグの交換ですね。この辺がですね、オーソドックスなところかなというふうな感じがします。で、ピックアップの交換に関しては、より自分の理想の音になるように、何かしらのスイッチをつけていただくとか、そういうのを練ってですね、相談してみるのも良いかと思います。ちなみに僕はもう一本ギター改造しようと思っておりまして、ストラトタイプの3シングルなんですけれども、3シングルのリア部分のピックアップをシングルハムにしようと思ってます。
シングルハムというのはシングルサイズなんだけれども、ハムバッカー仕様になっていると。中でコイルが2つになっているやつですね。それをつけようと思っております。より自分の好みの音に近づけるような改造を行ってみてはいかがでしょうか。ご視聴ありがとうございました。シーバードでした。